カムスターマヤです。今回は日常会話でよく使われる何々してください、何々するのをお願いしますという表現のビサヤ語での言い方を教えたいなと思っています。では始めます。今回のビデオはとても長くなりそうですが、最後まで見てくださいね。では単語からいきたいと思います。はい。全部動詞です。いいですか？はい。まずはhugas。hugasというのは洗うという意味です。hugasです。hugasです。いいですか？はい。次はpalit。palitというのは買います。買うという意味です。はい。palit です。はい。次はhatod。hatodは送るとか見送るって意味です。hatod です。いいですか？はい、次はバーサというのは読みます。読む read のことです。バーサです。はい、次はパタイというのは消す、それとも殺すって意味です。パタイです。いいですか？次はリンピョというのは掃除のことです。リンピョです。リンピョです。はい。バヤッというのは払いますのことです。バヤッです。はい。次はヒポスというのは片付ける、それともきれいにするって意味ですよ。はい、ヒポスです。ヒポス。はい。あと最後の5枚ぐらいです。はい、次はスンドというのはもう変えるって意味です。スンドです。はい。ラバは洗濯っていう意味です。ラバです。はい、次はパロンは消す、電気を消すっていうパロンです。いいですか？パロンです。はい、その次はシラドは閉める、クロースのことです。で、最後はアブレは開ける、つけるって意味です。このつけるは電気をつけるっていうつけるです。はい、開けるとはつけるはアブレです。はい、以上です。よくわかりましたか？文法に入る前に少しだけ今回使う所有代名詞を説明させていただきたいなと思ってます。はい。イモハ、これです。イモハというのはあなたのって意味です。イモハです。いいですか？はい、次は私の。アコア、私のです。で、最後はイヤハ、彼女、それとも彼のって意味です。いいですか？イモハ、アコア、イヤハ。イモハ、アコア、イヤハ。あなたの、私の、彼女の、彼のって意味です。で、次は名詞と代名詞のつなぎ方を教えたいなと思ってます。では、いきますよ。はい。イモハ、アコア、イヤハ。さっき説明した代名詞を使います。いいですか？はい。まずはアコアです。アコアっていうのは私のっていう意味ですよね。アコア、イヤハ、イモハの最後の文字を見てください。全部母音ですね。です。はい。母音なので、ここにつけるのは NG です。N と G の文字です。いいですか？はい。NG というのは、普通に発音すると、なんって意味なんですけど、言葉につなげると、んの発音になります。はい。例えば、ここに NG。これですね。こういう風につけます。アコアプラス NG です。このままつけました。はい、発音はアコアンになります。アコアンになります。いいですか？で、アコアンプラス名詞です。私の何々です。いいですか？で、ここに書いてあるのはパガランです。パガランというのは名前って意味なんですよ。パガランですね。名前です。いいですか？で、
ako ang 私のプラスpangalan、名前です。イコール、ako ang pangalanです。ako ang pangalan。ako ang pangalan というのは、私の名前です。いいですか？わかりましたか？はい、もう一つの例です。はい、イヤハンですね。イヤハンというのは、イヤハという言葉から来てます。彼女と彼のっていう意味ですよね。で、ここも最後の文字があなので、エンジをつけました。こうなりました。イヤハンです。イヤハンですね。プラス名詞です。彼の、彼女の何々ですね。例えば、ここでも使った名詞はパガランですね。同じです。パガラン、名詞ですね。名前って意味です。名詞じゃなくて、名前って意味ですね。で、イヤハンプラスパガラン。イヤハンプラスパガランっていうのは、イヤハンパガランになります。イヤハンプラスパガランイコールイヤハンパガランですね。はい。イヤハンパガランというのは彼の彼女のって意味になります。簡単ですね。最後の方に語尾にエンジをつけてプラス名詞って意味ですね。イモハからイモハンになります。アコアからアコアンになりますと、イヤハはイヤハンになります。で、最後には名詞をつけたら OK です。わかりましたか？では、文法の方に入りましょう。はい、今回のセンテンスパターンはこれです。パリホゴオグ何々です。いいですか？ここに入るのは動詞です。いけますか？さっきのラバー、パロン、パタイとかですね。動詞です。で、パリホグというのは日本語でお願いしますという意味です。パリホグ、お願いしますです。それとも何々してくださいのくださいです。パリホグです。いいですか？パリホグです。はい、戻りますと、パリホグを動詞ですね。さっき言いましたようにですか？はい、例えば、どうしよう。臨表の動詞をここに入れてみましょう。臨表です。はい、こういうふうにですね。臨表。パリホグを臨表。パリホグを臨表。パリホグ臨表というのは日本語で掃除してくださいっていう意味です。でも直訳 Direct Translation にすると本当は掃除するのをお願いしますっていう意味なんですけど、まあ掃除してくださいっていう意味にはなります。いいですか？パリホグ臨表。パリホグ臨表。掃除してくださいっていう意味です。はい、あともう2つぐらいやりましょう。はい。次は、バイアドです。バイアドです。払うって意味ですね。ここに入れます。はい。パリホグオグバイアド。パリホグオグバイアド。払ってくださいって意味です。いいですか？はい。次は、はい。ヒポスですね。片付けるって意味です。パリホグオグヒポス。パリホグオグヒポス。片付けてくださいって意味です。簡単ですね。せっかくなので最初にすべて紹介した動詞を使って本当は文を作ってみましたよ。あとの方に皆さんに読んで一つずつ説明したいなと思ってます。でもその前にこれの長いバージョンをまず最初説明したいなと思ってます。本当は同じなんですよ。ただここに何かを足しただけです。でも全く一緒です。いいですか？はい。パリホグオグ何々サカオグでまた何々です。いいですか？ここに入るのは動詞ですね。はい。パリホグはお願いします。こうは私で動詞でサカオグで目的語です。ここはサとオグは漢詞です。漢詞。私の発音大丈夫かなんです。アーティケルっていいんですね。英語にすると、あとかあんとかザです。いいですか？オグは不定冠詞。さは定冠詞です。わかりますか？どういう意味かというと、さは特定されているもののために使う冠詞です。いいですか？で、オグは
特定されてないもののために使う漢詞です。いいですか？例えば、ちょっと英語の説明が入るんですけど、og の説明を今からしたいと思います。例えば、アポルがありますね。アポルです。はい。og アポル、og アポルというと、英語にすると、an アポルになります。an アポルですね。特定されてないアポルです。目の前にアポルがいっぱいあります。いいですか？で、そのアポルの中での一つのアポルを選びます。いいですか？どれでもいいです。いいです。それがogです。いいですか？アポルの中で一つ選ぶ。an アポル。どれでもいいです。で、さは英語の the ですね。だから、the apple です。特定されているものです。さ、アップルです。目の前にアップルがいっぱいあって、このアップルです。他のアップルじゃなくて、このアップルです。特定されているものです。はい。特定されているアップルです。その時は、さを使うんです。わかりますか？はい。もう一つの例を言うと、例えば、本ですね、本。本はビサイ語ではリブロって言います。スペイン語と同じです。リブロです。リブロというのはa book です。a book です。で、リブロというのは the book になります。いいですか？リブロは一冊の本。どれでも OK です。で、リブロはこの本です。この私が示してる、持ってるとか、この本ですね。特定されてる本のことです。わかりましたか？では、今から私が作った12個の文を使って、12個かな、11個かな、文を使って、センテンスパターンのパリホコオグ何々をもっと説明したいなと思ってます。そして、さとオの違いも説明しながらいきたいです。いいですか？はい、まずはこれですね。バサという動詞を使いました。バサというのは読むって意味ですね。はい。palihog ko og basa sa kaog libro。いいですか？palihog ko og basa sa libro。palihog ko og basa og libro です。いいですか？日本語にすると本を読んでくださいっていう意味になります。ですか？違いはさあリブロというのは私が示した本を読んでください。この本です。他の本じゃなくてこの本です。いいですか？さあリブロです。で、オグというのは好きな本どれか一冊選んで読んでくださいという意味です。どっちでも大丈夫です。でも本を読んでくださいっていう意味になります。いいですか？はい、次はちょっと反対になりましたが、これですね。ヒポスです。ヒポスというのは片付けるって意味ですね。palihog ko og hipos sa imong mga sanina。palihog ko og hipos sa imong mga sanina。お願いします。こう私、ヒポス片付ける。さをですね。で、imongあなたのmga sanina。saninaというのは服って意味です。服1枚の時はサニナだけですね。いいですか？で、マガサニナは2枚以上です。マガつけます。2枚以上になると。いいですか？パリホコをヒポセイムマガサニナというのは日本語であなたの服を片付けてくださいって意味になります。はい、次はパリホコog bayad sa tubig。パリホコog bayad sa tubig。このトゥビックは水代って意味です。トゥビックは水という意味もあるんですけど、この場合は水代って意味です。パリホコをバヤザトゥビックというのは日本語で水代を払ってください。水道代ですね。水代じゃなくて水道代を払ってください。いいですか？はい。で、次はパリホコog limpyo sa balay。パリホコog limpyo sa balay。お願いします。私、掃除する。家。誰の家ですか？私の家です。特定されているもので、さですね。
palihog og limpyo sa balay。家を掃除してください。私たちの家を掃除してくださいっていう意味です。はい、次は、palihog ko og sulat sa imong pangalan。sulat はさっき紹介しなかったんですね。sulat というのは書きますです。すいません、書きますです。はい、palihog ko og sulat sa imong pangalan。日本語にすると、あなたの名前を書いてください。あなたの名前を書いてください。いいですか？はい、次は、palihog ko og abre ka sirado sa bintana。palihog ko og abre ka sirado sa bintana。abre は開ける。sirado は閉めるって意味です。bintana は窓です。この窓を開けてか閉めてくださいって意味になります。特定されているビンタナです。いいですか？はい、次は結構長いんですね。palihog ko og sundo sa imong manghod sa eskwelahan。palihog ko og sundo sa imong manghod sa eskwelahan。palihog お願いします。こう私、sundo 迎えに行く。さをですね。特定されているものです。imong manghod。imong というのはimuhangのショートカットです。imong というのはimuhangのショートカットです。あなたのって意味ですね。で、manghod は弟か妹のことです。で、さ、eskwelahan。eskwelahan は前に習ったことがあるんですけど、eskwelahan というのは学校って意味です。で、ここのさはでって意味です。いいですか？場所を示しています。さ、eskwelahan。学校であなたの弟か妹を迎えに行ってくださいって意味です。はい、次は、palihog ko og labah sa mga sanina。palihog ko og labah sa mga sanina。labah は洗濯です。で、sanina は服ですね。で、mga sanina は2枚以上の服ですね。はい。あなたの服を洗ってくださいって意味です。palihog ko og labah sa mga sanina。服を洗ってくださいです。私たちのとかあなたの服を洗ってくださいという意味です。はい、次はpalihog ko og abre ka palong sa suga。palihog ko og abre ka palong sa suga。はい、abre は開けるという意味もあるし、この場合はつけるです。電気をつけるという意味ですね。で、palong は消すです。すがは電気です。いいですか？ということで、日本語にすると、電気を消してかつけてくださいになります。いいですか？はい。で、次は、palihog ko og tawag sa imong amahan。palihog ko og tawag sa imong amahan。tawag は電話する。それとも、呼ぶって意味です。いいですか？で、imong はimuhangのショートカット、あなたのって意味ですね。で、amahan はパパ、お父さんのことです。imuhang amahan、あなたのお父さん。さを、tawag、呼ぶ、palihog koをくださいです。ってことで、日本語にすると、あなたのお父さんを呼んでくださいって意味になります。はい、もう一回読みます。palihog ko og tawag sa imong amahan。あなたのお父さんを呼んでくださいです。はい、最後。これです。palihog ko og palit og coke。か、palihog ko og palit sa coke です。いいですか？はい。palihog ko og palit sa coke、palihog ko og palit og coke は日本語にすると、コーラを買ってくださいと同じですよね。でも、og は特定されてないもの。コークの何でも買ってください。いいですか？はい。で、さあはあのコーラ、あのコークだけです。このボトルです。他のコークのボトルはいらない。これが欲しいです。これが欲しいので買ってくださいという意味です。はい。さあですね。特定されているコーク、コーラ。で、オーグは特定されてないコーラのことです。では、今回のビサイ語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。今日はとても長くなりましたね。お疲れ様です。また次のビデオで会いましょう。パアラン。